鈴木です。いつもご視聴ありがとうございます。今回はですね、M4 iPad Pro 3ヶ月目のレビューを、お届けしたいと思います。それではやってみましょう。それでですね、M4 iPad Pro 5月の発表と同時に購入したんですけれども、その後、まあ、いろいろと使いました。まずロジックプロですね。それからあのファイナルカットプロと Kindle で書籍を読んだり、Apple Music とか、あと YouTube ですね。あとメモを書いたりとか。で今回はその中で特に印象的なファイナルカットプロとロジックプロに焦点を当てていきたいと思います。それでこの動画なんですけれども、収録後に編集をしていたら、結構時間が長くなりそうなので、2つに分けることにしました。まずはファイナルカットプロで次にロジックプロに行きたいと思います。ここからはファイナルカットプロになります。で、通常から USB ドックとつなげているんですけども、これちょっと見てみますね。はい。アンカーの USB ドック経由して、タスカムのオーディオインターフェースにつなげて、IBM の104のモニタースピーカーにで音を出すという形にしています。なので、ここから Apple Music でもいい音を出すし、それから YouTube も、例えばこういう形で、音もしっかりとなります。ということでですね、ここら辺のところは地味にいいなという感じですね。いつもは斜めのモフトの折りたたみスタンドを使っているんですが、今回は上から撮影をするので平置きでやっていきます。それでですね、ファイナルカットプロについてはMac の OS のアップデートでトラックパッドの一部の機能にちょっと問題が出ちゃって、まあ、後にロジテックの MX マスターで問題が一時的に回避できることが分かったんだけども、まあ、その時に iPad のファイナルカットでやってみようということになりました。それからあとロジックプロ。ロジックプロは昨年のリリースと同時に使い始めて、で、そこから DTM をやるようになったきっかけなんですけれども、ということでですね、まあ、両方ともそういうきっかけがあって、iPad で使い始めたということなんですけれども、で、今回はこの2つについて、やってみたいと思います。で、まずファイナルカットの方をやってみたいと思うんですけれども、で、おそらくファイナルカットプロっていうのは大体 Mac でやる人がほとんどだろうなと思うんですけども、例えばこれからと動画の編集をやろう、始めようとかしていた場合に、こいつだと、サブスクでファイナルカットが使えるようになるんで、手軽に始められるのかなと。まあそういったシチュエーションで、使うようになる。またはハンディにこう持ち歩けるっていうところもあると思います。で、結構ですね、スムーズに編集ができるので、そういった場合十分にと使い始めるきっかけとなるんじゃないのかなという感じがします。とりあえず Mac で、やっていることが、これでできるかどうかということも含めて確認をしてみたいなというふうに思います。ロジクルのこのマウスはこう横に置いておくと便利だなと思います。あとキーボードは iPad 用に、これですね。iPad 用にペアリングしたやつがあるので、これを使うとショートカットが使えて便利だなという感じですね。このキーボードもマウスも両方とも Mac と共有できると。これがなかなかすごくて、特にこのマウスはですね、Mac から、iPad を立ち上げるとですね、もうそのまま Mac からですね、マウスが移動できるということになるんですよね。これはなかなかユニバーサルコントロールはすごいなと。キーボードもできるんだけども、ちょっと設定がめんどくさいっていうのと、iPad と一緒に持っていくときにですね、直接 iPad とつながってた方が便利なので、Mac のキーボードとは別に、つなげてと使うことが多いですね。それで、ファイナルカットなんですけれども、まず前提としては、カメラがソニーの α7C ですね。ソニーの α7C。これと、あとこちらですね。
で、あと音は別撮りでタイムラインに入れると。そこにキャプションを加えていく。以前撮っていたクリップと Adobe Audition で収録した音声ファイルも使ってやってみたいと思います。で、 iPad Pro はアンカーの USB ドック、さっきのありましたけども、これを接続して、 SD カードはですね、その後ろ、カードリーダーはこの、アンカーの USB ドックの後ろにつないであるので、ここへ SD カードを差し込めば iPad に読み込みができると。このドックにリーダーが直接ついている方が良かったんですけれども、ちょっとそこまで気がつかなかったというか、はい。なので、後ろの方にですね、リーダーを挿して使っています。それでですね、ちょっと手順を追ってやってみたいんですけれど、まず Final Cut Pro を立ち上げます。そうするとこんな形でですね、いくつかプロジェクトが出てくるんだけども、新規プロジェクトの場合はここを押せば新規プロジェクトを立ち上げることができます。これで続けるをやるとですね、カラナプロジェクトっていうところをポチッとやると、こうやってですね、何もないプロジェクトがまず最初に立ち上がると。で、そこからこの上のダウンロードのボタンをポチッと押すとですね、写真とかファイルとか選ぶことができます。そしてここから外部の、そうか、それ言ってなかったな、外部の SSD があってですね、この外部の SSD、これがドックに刺さっていて、それからこのドックの横から iPad Pro にケーブルが刺さっていると、こういう状態になっているわけですが、それでさっきの後ろのSD カードのリーダーが刺さっていると、こういう状態ですね、という中で、ここですね、この SSD の中に入っている必要なクリップをですね、ここで選ぶことによって、この空のプロジェクトに、ここに来るんですけども、ここへカメラで撮った映像のクリップとか、それから別撮りした音声ファイルとかがここに入ってくる。あとは、必要な写真とかね、そういったものもここに入れることができると。そういったことでやったものがあるので、これがそういうことですね。これが実際のこの中身を確認するモニターで、で、この右側にですね、その入れるべきクリップとか、これですね、入れるべきクリップ、それから画像とか用意しておくわけですね。で、ここからこっちへ、例えば、こうやってですね、こういうふうにこう持ってくるわけです。マウスで持ってきてもいいし、それから指でこうやってこういうふうに持ってくることも、入った。こうやってこうやることによって画像も入れることが、大きさも変えられますね。こういう感じで画像を入れることができると。それで、あとですね、編集するときは、一番最初からこうやっていくわけですけれど、トラックヘッドをここに持ってきて、で、キーボードがある場合は、このスペースバーを押すと、スタートですね。こういうふうに、スタートします。で、ストップして、カットしたいときにはですね、この状態でクリップを選んで、キーボードがあるとショートカットが結構便利でですね、コマンドの B をやるとカットすることができると。ここで今カットされましたね。あとはカットして、それを少し縮めたり長くしたりすることができるわけですね。で、さっきやったみたいに写真を重ねたり、それからキャプションをこうやって入れることができます。キャプションはですね、この右から3つ目のアイコンをポチッと押すとですね、コンテンツとエフェクトっていうのがこう出てきます。で、この中でトランジションもここで選んだり、トランジションっていうその画面と画面を切り替える時のアクションですよね。で、その中にタイトルがあるので、これをポチッと押すと、一番下の方に一番ベーシックなやつがタイトルっていうのがありますね。で、これをここへ持ってくるわけですね。ピュッと離すと、タイトルがここに選ぶことができると。ここを選ぶとですね、タイトルの場所も自由に選ぶことができて、で、ここでキーボードからキャプションとか入れてですね、大きさはサイズを選ぶことができる。こういう感じですね。こういう細かい作業をするときは、キーボードとマウスがあった方が、指先で、ペンシルを使うと結構細かい作業もできるんで、マウスとキーボードがなくても、これだけでですね、編集はほぼほぼできるんですけれども、マウスとキーボードがあった方が、スムーズかなと。ただし、ショートカットと等については、機能をちょっと覚えておかなくちゃいけないっていうのはありますけどね。なので、通常やるのは、
そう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 。それでここにですね、これクリップなんだけども、これに対応した音を用意しておかなきゃいけないわけですね。その時にはこのファイルからですね、取った音をこうやってこれを選んで、これ音声ファイルですね。でこれを開くとやると、ここに呼び出して出てきた。それでですね、音声と画像をこう接合するためにはこのマルチカムっていうやつを選んで、新規のマルチカムを選んで、でこれとこれをこうやって2つ選んで、次へをやるとオーディオと映像の同期をすることができると。これとこれを同期したものがこれになります、ということで、でこれをここに持ってくるとということでですね、このタイムラインを作って編集を重ねていくと。それで、これがとりあえずできたと仮定して、それをですね、このアップロードのボタンをポチッと押すと、ビデオでと書き出すっていうのができるようになります。ちょっと書き出し中ってなりますね。これで実際にエンコードしてビデオファイルを作成をする、処理に移ると、これがどのくらい時間がかかるのかっていうのがちょっと気になったんだけども、実際やってみたら4分と56秒かかりました。でちなみにそいつを Mac でやったら3分と13秒、iPad でやったら4分56秒。 iPad は M4 のチップが積んでいて、強力は強力なんだけども、Mac の方は、メモリーが Mac の場合32ギガで GPU が30コアなんですよね。 iPad はM4 だけども GPU10 コアでメモリーが8ギガだったかな、なので、それらへんちょっと時間がかかると、かかると言ってもですね、1分ぐらいちょっと遅いという、レベルです。それもだから M4 だからということだとは思うんですけど、そんな感じで、書き出しをしたものを、実際に YouTube に上げるとかカメラロールに入れるとか、ということですね。ということでですね、ちょっとこれ途中キャンセルしておきますけども、なかなか普段 Mac でやっている編集作業と同じものが作ることができるということですね。あと面白いのがこれで、このヘッドを動かすことができるっていうの、これちょっと面白いですけども、こういうふうにキーボードとマウスがあれば、そっちでやった方がより早いと思うんですけれど、なのでそれほど Mac に比べてストレスがかかるかというと、そんなこともないかなという感じがします。最終的には、Mac の方がしっかりと、画面もでかいし、書き出しの速度も速いので、あえて iPad にすることはないけれど、Mac にそういう環境を作っていなくてビデオ編集を始めようという場合であれば、 iPad で進めるっていうのは手軽でしっかりと同じような、機能を持っているのでね、特殊な機能は Mac と比べると違いは多分あると思いますが、通常の動画を作るレベルではもうほぼほぼこれでいけるなという感じがします。Mac でソフトウェアを買わなくちゃいけないっていうのがあるんだけども、だけど、これだったらばサブスクで1ヶ月でやめちゃうこともできるし、ということなので、サブスクでいいからと、600円ぐらいかなぐらいだったと思ったんだけども、いうことでですね、だから1年やっても7000円ちょっとぐらいですよね。600円だとすれば。ということでですね、なかなかスムーズに使えるなという感じがしました。やっぱりこの M4 チップの力を存分に発揮するっていうことが言えるなという感じがします。はい。ということで、ここまでがね、ファイナルカットプロということです。操作感なかなかいいなという感じがします。ということで、はい、iPad のファイナルカットプロですね。iPad でここまでできるということにやはり感銘を受けました。やっぱりできるということなんですね。iPad の能力が確認できたという感じ。特にサブスクで Final Cut Pro を使えるということは、手軽でハードルを下げることにつながるんじゃないのかなと。あとですね、動画クリップと音声クリップの同期ができるかどうかっていうのはちょっと気になってたんだけれども、マルチカム機能の中で同期が取れることが分かり、これも普通に使うには必須の条件だと思います。
あとそれと外付けのデバイスが有効で、特に動画編集はやはり容量を食うので、これは重要だなというふうに思います。とこれはとあのニゴロギガバイトモデルなんですけれど、外部ストレージを使えば、全然問題がなく使えるなと。であとオーディオインターフェースで、いい音でモニターできるっていうのもいいかなというふうに思います。 M4 チップも少なからずファイナルカットプロの編集に貢献してるんじゃないのかなと。でメモリーはまあ8ギガではなくて16ギガの方がいいかもしれないけれど、特にこれで突っかかることもなく順調にできたという感じがします。ということでですね、今回のレビューで、改めて iPad Pro の能力の高さを確認できたかなというふうに思います。次回ですね、後編の方は次回 Logic Pro の方に、行きたいと思います。こちらの方もチェックしていただければ幸いです。ということで、この Vlog では Apple をはじめとした新しいデジタルテクノロジーについて気がついたところを配信していますので、もしよかったらチャンネル登録とベルマークポチをお願いできれば幸いです。あと面白いと思っていただいたら高評価の方もよろしくお願いします。それではまた。